学校行く全然映らない。真っ暗。小月教育交流部開会50周年にあたります。この節目の日に演技をご披露できることを市長、危機管理、本人たちに決定をさせてまいりました。なお、3本の旗は団結力の象徴として左手から高級学生育成会、お月基地協力会、交渉会から授与されたものです。本日は海上自衛隊航空学生監視処理隊 C イングレットのみんなの人、チームワークの良さを伝えていただきたいと思います。本日の指揮官は福島県出身第60学期航空学生海士長橋本玲央、そしてダイヤルジャー石川県出身海士長佐々木武俊です。演技の途中、空港を発生いたします。大きな音にご注意ください。真っ黒。ねえ、で映らん。